この動画は中学校1年正の数負の数で自然数をいくつかの自然数の積で表すことについて学習します。確認です。自然数は正の整数のことでした。例えば5、これをいくつかの自然数の積で表せば1と5の積で表すことができます。それ以外にはありません。10、これは1と10の積、または2と5の積で表すことができます。15も1と15の積、または3と5の積で表すことができます。20です。20は1と20の積、または2と10の積、さらに4と5の積で表すことができます。5のように自然数をいくつかの自然数の積で表すとき、1とその数自身の積の形でしか表せない数を素数と言います。ただし、1は素数ではありません。それでは20までの素数を確認していきましょう。まず1は素数ではありません。2は素数です。2かけ自然数で表される2の倍数はすべて素数ではありません。3は素数です。同様に3の倍数で表される数字は素数ではありません。5、7、11、13、17、19、これらは素数です。それでは例題を解いてみましょう。42を素数だけの積で表しなさい。42は2かけ21で表すことができます。さらに21は3かけ7で表すことができます。2、3、7は素数です。このように自然数を素数だけの積として表すことを、その自然数を素因数分解すると言います。先ほどの42のようにすぐに素因数分解できる自然数ばかりではありません。例を使って自然数を素因数分解する方法を身につけていきましょう。1番30です。小さい素数で順に割っていきます。30は2の倍数ですので2で割ることができます。
割り算を反対にした形を使います。2で割って15。次は3で割れますので、3で割って5。30は 2×3×5 と素因数分解することができます。2番28です。28は2で割って14。さらに2で割れますので、2で割って7。2×2×7 で表すことができます。これまでに学習したことを使いましょう。同じ数字の積は指数を使って表すことができます。2の2乗かけ7。このような表し方になります。3番150です。2で割って75。3で割って25。5で割って5。150は 2×3×5×5 で表すことがわかります。指数を使って 2×3×5 の2乗となります。それでは練習を解いてみましょう。一度動画を停止し、問題が終わった人は再生して答え合わせをしてください。それでは答えを確認します。1番8。2で割って4。2で割って2。8を素因数分解すると2の3乗で表すことができます。2番45。2で割れないことがわかりますので3で割ります。3で割って15。3で割って5。45は3の2乗かけ5と素因数分解することができます。3番180です。2で割って90。2で割って45。3で割って15。3で割って5。180は2の2乗かけ3の2乗かけ5と素因数分解することができます。今回のまとめです。自然数をいくつかの素数の積で表すことを素因数分解するといい、その自然数より小さい素数で次々に割っていくことで素因数分解することができます。また、20までの素数を見つけたときに使ったこともまとめておきましょう。例えば8。これは 2×4 の自然数で表すことができます。2× 整数で表される数は2の倍数。例えば45。
45は 3×15 で表すことができます。3× 整数で表される数字を3の倍数となります。